7分でわかる、丹波平定。4。この間、丹波国の情勢は変化していました。1576年4月、直政は信長に謝罪をしたのです。信長がこれを受け入れたことにより、秀治の裏切りは意味ないものになってしまいました。直政を助けた秀治にとって、この出来事は想定外だったでしょう。信長に謝罪した直政ですが、1578年3月に死んでしまいます。新当主赤井忠家は旗野氏と同盟を結び、再び織田と敵対する道を選びます。こうして光秀と藤孝の敵は、秀治と忠家になりました。